Günaydın. Bugünü en güzel günü yaparım. 皆さんこんにちは。今回の動画でも22歳からサッカーを始めてプロを目指すヒカル選手にインタビューしていきます。ヒカル選手、よろしくお願いします。よろしくお願いします。トルコでのトライアウト中に陸離れをしてしまったヒカル選手、1ヶ月ほどはサッカーができなくなりました。どのように過ごしましたか？陸離れはめっちゃショックでした。でも怪我を治してコンディションを整えることに頭を切り替えました。そしてトルコ語をひたすら勉強することにしました。当時は全く知らなかったのですが、サッカーには移籍期間というものがありました。奇跡としか言えないのですが、俺がトルコに入国したあたりから移籍期間が始まり、肉離れして数日後、移籍期間が終わりました。移籍期間以外だと移籍ができないので、練習参加を受け入れてくれるチームは基本的にないです。怪我をしてトルコ語をがっつり勉強したことで、トルコ語がある程度理解できるようになり、トルコサッカー協会の移籍に関する文章が読めるようになって、あれ？冬の期間終わったんじゃね？ってことを知りました。トルコに来たタイミングで移籍期間がスタートして、怪我したタイミングで移籍期間がぴったりと終わる。本当に奇跡でした。移籍期間って言いづれー。食らい尽くせ。おはよう。今日も楽しんでいこう。次の移籍期間が半年弱後の8月にスタートするので、それまでしっかり準備をすることにしました。移籍期間が終わり、練習参加できない間、どのようにトレーニングをしていましたか？トルコにある日本人チームや個人参加型のサッカー、通称コサルでコンディションを整えていました。コサルではトライアウト前のコンディション調整で参加する選手も多くて、結構レベルが高かったです。いや、自然な感じでいいですか？じゃあ顔映すよ。日本人チームには元サッカー解説者や強豪校出身者などいろんな方がいて、個人技や戦術ともにいいトレーニングをさせてもらいました。そうだったんですね。ちなみにトルコ語はどのように勉強していましたか？デュオリンゴという無料サービスや YouTube のトルコ語講座を使ったり、自分で単語帳を作ったりして勉強していました。あとはトルコ人の友達とひたすらトルコ語で喋っていました。Günaydın. Bugünü en güzel günü yaparım. いろんなチームに練習参加するため、Airbnb という民泊サービスを使ってイスタンブールのいろんな地域に住んだのですが、積極的にトルコ人の家に住むことにしました。トルコ人と一緒に住んでトルコ語を学びました。民泊サービスの Airbnb についてもうちょっと教えてください。Airbnb とはフラットメイト、同居人を探したい人と、フラットメイトでいいからどこかに住みたい人をマッチングさせてくれるサービスです。俺はこのサービスを使って合計10軒くらいの家にシェアハウスで住みました。いろんなチームに練習参加するために家を転々としていたのですが、イスタンブールの中のいろんな地域に住めたのも観光気分で刺激的でとてもいい経験になりました。そういえばトルコの言語ってトルコ語ですよね。マイナー言語すぎて学ぶモチベーションがないです。確かにトルコ語はマイナー言語かもしれません。でもトルコ語って実はめっちゃ面白いんです。日本にも英語にもなくてトルコ語にしかない言葉もあります。例えばコライガイス。これはお疲れ様とかありがとうみたいな意味に近いけど、少しだけ違う。コライガイスはもっとあったかい言葉で、仕事してる店員さんに言ったり、頑張ってる人に言ったり、上から目線ではないねぎらいの言葉でもあります。そんな感じで日本語にもない、英語にもない概念とか意味をトルコ語では表現することができて、自分の中の世界が広がる感じ。おはよう。今日も楽しんでいこう。今まで見えてなかった世界が新しい言語を学ぶことで見えてくる瞬間が特に楽しいです。
あとトルコ語ってアゼルバイジャンとかウズベキスタンとかなんとかスタンみたいな中央アジアの国の言葉と似ていて、トルコ語を覚えれば中央アジアなど周辺諸国の言葉も覚えやすい感じです。雑な例えなんですけど、トルコ語が東京弁だとすれば、中央アジアのそれぞれの国の言葉は関西弁、広島弁、博多弁みたいな感じです。あとイスラム教徒のトルコ人が使うトルコ語とイスラム教徒じゃないトルコ人が使うトルコ語にも違いがあったりとか、イスラム教徒のトルコ人が使うトルコ語はアラビア語と同じ単語のものがあったりとか、もう面白い。トルコ語の面白さについては無限に語れちゃうので、この辺にしておきます。とにかくマイナー言語でも学んでみるとめっちゃ面白いですよ。食らい尽くせ。トルコ語レクチャーありがとうございます。そういえば8月頃からまたトライアウトや練習参加生活が始まります。練習参加しては戦力外通告を受ける生活が続きました。どのような心境でしたか？戦力外通告をされまくるのはもちろん辛かったです。トライアウトを受けまくる生活も精神的にも肉体的にもめっちゃ辛かったです。食らい尽くせ。おはよう、今日も楽しんでいこう。一番辛かった時を語るとちょっと汚い話になります。ご了承ください。トライアウト数日前に鶏肉に当たったのか食中毒になって体調をめっちゃ崩しました。20年ぶりくらいか。俺の記憶の中で初めておもらしをします。それも大の方。吐いたりも何回もしていて食欲もない。それくらいトルコに来て以来最悪のコンディション。でもトライアウトは絶対に休むわけにはいかない。だってトライアウトのためにトルコに来たんだから、このためにフィジカルコンディションを毎日整えてきたんだから、立つだけでも辛いくらい。そんな最悪のコンディションの中でもトライアウトでピッチに出て全力で戦いました。トライアウトが終わった瞬間はトイレに駆け込んで吐きました。腹の中から水がめっちゃ出ました。全然食べてないから水分ばっか出ました。家に着いた瞬間倒れ込みました。呼吸するのもきついくらいでした。よろしくお願いします。おはよう、今日も楽しんでいこう。硬いね、体が上半身が。勝手に言ってる人いるし、おねえいるし。前の足は力抜いて、そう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 、最後までラストまで。余談なんですけど、このマジで体調悪い時期に話しかけまくってきて、マジでうぜえのこいつうるせえなと思ったフラットメイトが以前対談したリー先生なんですね。第一印象は最悪だったけど、実は人間の鏡のような人で、今はリー先生が大好きです。とにかく人生の中であれほどまできつい中でやったサッカーは初めてです。そしてなんとこのトライアウトは無事通過しました。こんな感じでいろいろと追い詰められすぎて
自分の限界を突破するという経験ばかりでした。いろんな意味で自信がつきました。はい、トルコ編思ったより長くなってしまいそうです。次回の動画ではトライアウトもっと先に進んでって笑えないくらい追い詰められて、練習前に毎回鏡の前で笑顔の練習をして自分を奮い立たせてた、そんな時期の話もしていこうと思います。それでは今回もご視聴ありがとうございました。いいね、チャンネル登録、コメントもよろしくお願いします。それではまた。